っかり安全帯もして。今何年目ですか？今2年ぐらい。楽しい？キル上がった？あげろって。いやでも彼もいろんな芝居さんお願いしましたけど、やっぱり丁寧に気持ちよくやってくれる足場さん初めてですね。ここまで丁寧にこんな感じですね。でラチェットと呼ばれる、工具でこう締めていきます。ソイ君、これ離れいくつですか？ここでこういう感じで微調整します。でメジャーでしっかり当てながら確認して締めていくところです。これがブレちゃうとなんでしょう、綺麗に収まらないし、多少こう力のバランスが崩れて